片淵真子の朗読堂雨にも負けず宮沢賢治雨にも負けず風にも負けず雪にも夏の暑さにも負けない丈夫な体を持ち欲はなく決して怒らず 「いつも静かに笑っている」「一日に玄米四合と味噌と少しの野菜を食べあらゆることを自分を感情に入れずよく見聞きしばかりそして忘れない」「野原の林の下の陰の小さなかやぶきの小屋にいて」 東に病気の子供がいれば行って看病してやり西に疲れた母がいれば行ってその稲の束を背負い南に死にそうな人がいれば行って怖がらなくてもよいと言い北に喧嘩や訴訟があればつまらないからやめろと言い 日照りの時は涙を流し寒さの夏はおろおろ歩き皆にデクノボウと呼ばれ褒められもせず苦にもされずそういうものに私はなりたい最後までお聞きいただきありがとうございました 今日も一日楽しんでいきましょういってらっしゃい